人は食べたもので作られてるであれば、あの子は宝石を食べてる。そんくらい美しい人だったの。そんくらい美しい人だったの。あの子を煮詰めてジャムにしてレッツパーティー。なりたい自分なれるかな。綺麗になれたらオーブンカーに乗ってドライブをしよう。